エディさん、こんな暴れ屋で申し訳ないが、これから仲良くやってこないか。親父、感謝しろよ。具合の悪い親父の面倒を見たいからって自分から言ったんだから。おお、そうかそうか。わしも調子がいい時はこうしておきたい。散歩に行けるんだよ。年には勝てないな。迷惑をかけるかもしれないが、よろしくお願いしますよ。お父様、一生懸命尽くします。至らないところがあったらビシビシ言ってください。なかなかできた嫁だのう。